YouTuber です。今回の動画は理解できないを理解しようシリーズです。今回のテーマはいびきをかく人が理解できないです。父親のいびきがうるさくて寝れない、いびきをかく人が理解できない、こう思っているあなたも実はいびきをかいている可能性があります。いびきをかく原因は様々あって、太り気味や鼻詰まりなどで口呼吸をしている、ストレスや疲れが溜まっているなど、生活習慣も関係してくると言われています。自分ではいびきをかいていない、いびきをかく人は理解できないと思っている方も、実はいびきをかいている可能性があるので注意が必要です。現在ではスマートフォンのアプリでいびきを録音できるものがあるので使ってみてください。いびきは体に悪影響を及ぼす場合があります。ぜひチェックしてみてください。以上です。チャンネル登録とコメントをよろしくお願いします。